釣りガール富永ゆいさん、そしてキャプテンマッキーさん、そしてこちらから失礼いたします、はい、近藤俊則さんによりますカメラマン、あ、失礼いたしました、キャプテン的心満たされる時間と題しましたトークショーを始めてまいります。それでは皆さんよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。せっかくですから一緒に、はい、いいですか、はい、すみません、ちょっと私も一緒に参加させていただいちゃいたいと思います、はい、じゃあご自身で自己紹介お願いいたします。はい、そうですね、はい、じゃあ今回は頭髪ブースでもともと受付をやらせていただいていたんですけれども、ちょっと私も釣りをやるもので、はい、佐藤里奈、佐藤里奈と皆からは言われているんですけれども、はい、本日はよろしくお願いいたします。お願いします。急遽お願いして一緒に、はい、釣りやってるってことで、はい、トークショー盛り上げていただこうと思って上がってもらっちゃいました。はい、上がっちゃいました。皆様よろしくお手柔らかによろしくお願いいたします、はい、あれですかね、マッキー、俺とマッキーもいらない、いらないかもしれない。大事大事大事、いやいらない、ね、ここは4人でね、行きましょうね。そうだって、はい、前の方の視線が辛いですもんね。すごいドケっていうね、そうカメラのねちょっとどいてますんで、じゃあいえいえ、前の方や、はい、お願いします、はい、お願いいたします。ということで、自己紹介とりあえず、あ、そうだね、そうですね、はい、はい、じゃあ、はい、はい、シマノのオフショアモニターやってます富永優衣です。また忘れたでしょ、ネタになってるね。ネタだよこれ、台本にあるから、これ台本通りなんです、はい、はい、こちらは頭髪ガールの富永優衣です。はい、はい、よろしくお願いします。ゆいちゃん、ゆいぽんでしたっけ。あ、ゆいぽんでお願いします、ね、みんなゆいぽんって呼んであげてください。はい、お願いします。はい、はい、はい、キャプテン時々カメラマンライター時折アングラーのキャプテンマッキーです。よろしくお願いします。はい、マッキーさんよろしくお願いいたします。はい、最近チャラッキーって呼ばれる。チャラッキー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 いいけど、なんかこれ気になるんですよ。なんか引っかかっちゃってる。あ、本当に、あ、優しい。チャラッキーじゃない。チャラッキー優しい。やめてやめて。やめてやめて。気が付くって。やめてなって。あ、もうなんかどんどんおかしな方向に。これ台本通りだけどね。はい。はい。はい、で、私が、フリーライターカメラマン時々プロアングラーの近藤俊則と申します。よろしくお願いいたします。はい。よろしくお願いいたします。はい、ちょっと 大所帯になってますけれども。はい。にぎにぎしくいきましょう。はい。ということで、里稲さん、何でしたっけ、はい、テーマは。テーマはですね、はい、もう一度いきますね。はい。キャプテン的心満たされる時間、はい、はい、じゃあキャプテンチャラッキーと、はい、キャプテンユイポン中心に話していきましょうかね。そうですね、はい、お願いいたします。じゃあチャラッキーから。チャラッキー定番になっちゃったね。もうチャラッキーになっちゃいましたね。前変えないとダメです、はい、じゃあ、マッキーにとってのキャプテン的心満たされる、キャプテンってそもそも何。キャプテンってもうみんなで一緒にボートで釣りしに行くときに、まあ、操船して、うん、当然現場まで行くのプラス、うん、現場着いて、うん、ポイントで皆さんが釣りしやすいように流したりとかっていう、うん、まあ、役目ですよね、うん、はいはい、ね、とても重要な、ね、役目ですもんね、はい、キャプテンの腕次第で釣れるのか釣れないのかと、はい、はい、分かってますよ、分かってますよ、はい、じゃそんなキャプテンが心満たされるときってどういうときですか。まあ、そもそもで釣りの話ちょっとしてもいいです、まあ、長くなければちょっとだけ。マッキー長いから。そうね、釣り歴30年なんですけど。もうそう、すごい、ほぼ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 年齢イコール。すごい、はい、でもコンビニであれでしょ、お酒買った時。あ、そうそうそう、身分証明書の席を言って去年ね、去年ついこの間、去年の、そうそうそう、確かに若く見えちゃいますよね、はい、そう、遊んでるチャラいのは若く見えるらしいです。あ、はいはいはい、自分で言っちゃったね、チャラいって。そうそうそう。で、はい、まあ僕大学生の時に交通事故に遭いまして、はい、でちょっと生死さまようぐらい の重傷で、うん、入院してたんですけど、その時に僕なんであの時死ななかったんだろうなと思って、すごいもうだから精神的にも病んでるみたいな感じで、はいはい、すごいもう本当何もやりたくなかったんですよ、うん、だけどまあずっとその時点で釣り歴20年ぐらいあったんで、やっぱり釣りには行きたいなってなんか、まあ、ちょっと思って、まあ、体が不自由なんで釣りには行けないんだけど、はい、まあ、退院して、いやどうしても釣り行きたいからって友達にお願いして、まあ、なんとか連れてってもらって、はい、で釣りしたら釣れたんですよね。それシーバスだったんですけど、はいはい、その時やっぱりすげえ楽しいなと思って、なんかやっぱりもっとちゃんと体も治してもっともっと釣りに行きたいなってすごい本当思ったんですよ、うんうん、でだから釣りがそこからまた当然
10年ぐらい釣りをしてるんですけど、はい、そこからすぐにまあ、体が良くなってきて、はい、まあ、みんなと釣り行ったりしてる時にボートで結構連れてってもらったりしたんですよ、うんうん、でボートも楽しいなと思って、まあどうせ楽しむなら自分で免許取って楽しんでみようと思って、まあ、免許取って、はい、で免許でも取った時ってやっぱりキャプテンの気持ち全然分かんなくて、やっぱり釣り行ったら自分釣りたいじゃないですか、はいはい、だから誰が操船してっても、うん、でまあでもやっぱりだんだんやってるうちに、あ、自分ばっかり釣ってるの違うなと思って、自分がね操船してて、さ、自分も釣りたいけど釣らせてあげるためにはやっぱりハンドリングしてる自分の腕次第で釣果って全然違うなってことに気がついたんで、うん、でそこからは、まあ、自分も釣るんだけどその一緒にいた人たちに釣ってもらうにはどうしたらいいかってすごく考えるようになって、でそうしていくとやっぱり自分の操船でここってところで、まあ、止めたり流したりして思った通りに釣れてもらう、釣ってもらうと、まあ、これすげえ満足感あるなと、うんうん、自分が釣るのもそれは嬉しいけど、はい、自分が釣るより人に釣ってもらう方がはるかに難易度高いと思うんですよ。なるほど ね、 ね、はい、ここでこうやってってと同じことを言う、こうやって俺と一緒にやってくれって言っても、うん、やっぱりそうなかなか同じようにやってもらえないじゃないですか、人によって感覚違うし、だけどそんな中でも釣ってもらうとすげえ嬉しい、もちろん喜んでもらえるし ね、 るほどね、そういう笑顔を見ると、うん、そうですよね、すごい素敵なことですよね、超楽しいと思って、うん、はい、それがやっぱりすごく満たされる時間ですね、キャプテンとしてね、キャプテンとして、うん、いい話、はい、はい、じゃあせっかくなんで免許を取ったゆいちゃんね、取って、はい、取って1年経ってゆいちゃんにとってのキャプテン、ゆいちゃんにとっての、はい、キャプテン的心満たされる時間なんかあった今まで、マッキーと同じなんですけど、やっぱり友達乗せて一緒に釣り行って釣ってもらったらやっぱ嬉しいですね、あとお母さん乗ってて釣った時もそうですね、またお母さんの方見てネタなんか台本通りですね、お母さん乗せて、ね、釣り行った時も嬉しかったっつったよね、さっきね、釣ってもらって最高の親孝行ですよね、そう、今まで、うん、今までやったら連れてってもらって私が釣ってなって、うんうん、親孝行できて、うん、素敵な話、こちらも、はい、里見さんは免許は、はい、私は持ってないんですよ、なのでやっぱりキャプテンにこう連れてっていただいて釣りをするんですけど、やっぱりそのね、乗船した時のキャプテンによって全然釣れたりとか状況も違うの で、 そうです、ね、本当に重要な役割だと思いますね、じゃあ里見さんが、はい、キャプテンに求める、はい、自分が釣り人として心満たされるためにキャプテンに求めるこう要素、はい、多分男性の方みんな知りたいと思うので、こういうことしてくれると私は満たされるのっていうのをちょっとガッツリ言ってみましょうか、そうですね、はい、やっぱり私もまだそんな釣りをやると言っても初心者のものでそこまで詳しくないので、はい、どのポイントでどれだけ釣れるっていうのがまだ全然わからないんですね、そういった時にやっぱりキャプテンの方が細かく今ここでレーダーを見てここに今魚の群れが来てるから今いいよ今チャンスだよとか、もうそういうこと細かくやっぱり指示していただけると、あ、今いけるんだっていう自信になったりだとか、やっぱり何度か繰り返していくうちに、あ、この自分でレーダーを見ながら、あ、今来てるね、分かるねとか、そういうのが分かるので、本当キャプテンとのこのやり取りというかはすごく大事だと思いますね。はい。そういう、じゃあやっぱり魚探を見て、はい、あ、今ちょっとここベイト来てるから今入れてよとかって、そういうなんかこう機械見て指示してくれるこうキャプテンの姿とかってちょっとキュンときちゃったり来ますね、キュンときますね、はい、やっぱなんか頼れるなみたいな、そうです、そうです、やっぱりなんかね連れてってもらっただけで放置されてしまうとえ、どうしたらいいんだろうってなってしまう、わかんないですよね、特に女の子とかってそういう時にやっぱちょっと引っ張ってもらいたいなって思っちゃうので、今だよ、今落としてとか、あ、今来てるからとか、もうそういった言葉でだいぶキュンときちゃいますよね、はい、うん、ところでちょっと忘れてたことがあるんですけど、はい、台本通りなんで忘れた日なんですけど、キーワード最後のジャケット大会のキーワード、はい、じゃあせっかくだから里皆さんに決めてもらいましょう、私がキーワード決めちゃっていいんですか、はい、じゃあそれは言葉一言、まあそうですね、簡単な方がいいですけどね、じゃあやっぱキュンとくるで、どうしたのか、キュンとくるで、はい、じゃあじゃんけんで勝ったら商品もらうときにキュンとくるを言ってください、そうですね、はい、はい、ぜひ言ってください、はい、はい、うん、ということでじゃあ、はい、心満たされる時を聞いたので、うん、はい、じゃあマッキーに、はい、
また聞きましょうかね。他に満たされる時と、その人に釣ってもらった時満たされる、そうですね、以外に、その以外ですね、あとは、まあ満たされる、そう、みんなと一緒に行って、まあ、まずみんなに釣ってもらいましょう、はい、釣ってもらう努力はしますと、はい、で釣ってもらってある程度いいなって思う時あるじゃないですか、もう自分がこうシャシャリ出てもいいなみたいな時、そういう時にまあ、やっぱりそのここね、例えば3メーターぐらいの距離だけども、3メーターの距離で船の取るポジションって違うんですよ、で自分が釣りやすいポジションに、まあ、操船してで釣れれば一番いいんだけど、でそれ釣った時に人より大きい魚とか、なんか人より手返しよくいっぱい釣れたりすると、はい、それは乗船者よりも自分が釣って優越感に至るじゃん。あれその先がそこで終わらせちゃうとそうなっちゃうけど、そうじゃなくて、そうすると一緒に乗ってる人たちが、え、なんでお前ばっか釣れんのってなるじゃないですか。歌ってしましたよね。だからそれで、それで、そう、操船しながらだから、みんなは釣りしかしてないけど、なぜか操船もしながらのキャプテンの方が釣っちゃうのはなんでってなった時に、まあ、ボートの位置はまだ変えるけど、じゃあそこでそうやって今やってた釣りをやってごらんって言って、それで釣ってもらえたらまたもっと喜んでもらえる。それ相手は女性ですか？違う男の方が多いです。ああ、そうですね。いや、なんか今のシチュエーションだと、なんか女性相手になんか自分がすごい上手いところを見せてくれる。ちょっと今キュンとする方につながりましたよね。多分キュンとしないと思う。あれ、女性は多分いくらその人が魚釣ったって別にかっこいいと思わないと思うんですよ。そんなことないですよ。かっこいいなと思いますね、やっぱり。魚釣るよりきちんとエスコートしてもらった方が多分嬉しいはずなんですね。それはそうですよね。どうやって釣るのとか、ね、さっき言ってた通りで、はい、自分メインじゃなくて女性目線でやっぱりエスコートしてあげた方が嬉しいと思う。やっぱ女性なんじゃ、やっぱり。あ、じゃあ今のは、はい、出た、チャラッキー。チャラッキー入れちゃった。何言ってもダメなの。何言っても話変えた方がいいかな。まあまあ、だから喜んでもらうためにいろいろ自分が人より釣って相手のやる気を引き出すっていう感じ。確かに人がね、釣ってるとあそこのポイント釣れるのかなって思いますもんね。まあ、人のやる気を出すってことですよね。だから今水深何メーターだよとか、ベイトが何メーターにいて今ジグの方がいいんじゃないのとか、ね、ミノがいいよさそうだよとか、実際に自分も投げてるからこれは当たんないから違うルアーの方が良さそうかなとか、なんかこう、ね、会話、こっちが指示を出すんじゃなくて会話、そう、お互いのコミュニケーションで向こうのやる気が出てくれたら、もうやる気出たしめしめと思いながら、そう言わないけどね、前では言わないけど、そういう楽しみ方、同戦者の活性を上げちゃうわけね。そうなるほど、そういう満たされ方あったと。朝の話にもあったんだけど、ゆいちゃんのほらお母さんは、はい、ガイド船のキャプテンやってるから、はい、こうお客さんの心を満たすのがお仕事じゃないですか。そうですね。なんかこうそれに一緒とか、一緒に同船する時とかあるでしょ、はい、常連さんのお客さんと、はい、その時に、あ、お母さんのこういう心配りすげえなとかってなんか思った時ある？心配り、まあ、魚が釣れた時に、まあ、操船しながらとか置いて、スランディングに回ったりとか、絶妙なタイミングでね。そうですね。大事ね。あとはしっかり釣り上げ、関西弁で言えない、釣り上げなさいよみたいなこうガーっていうのはあった。あー、きつく言ったりもあるんですけど、まあでも優しいですけどね。あ、そうなんだ。お客さんに対しては優しいんじゃない、娘に対しては厳しいと思うけど、しばくぞこらみたいなのないよそれ多分近藤さんがしばかれる。釣れへん、釣れへんって言ってもちゃんと投げへんからやろうみたいな、決まったところに投げへんからやろうみたいなのはありますね。あ、いいね素敵なね、そうね、ちょっと M 気をくすぐられますよねそうですけどね、はい、まあ、そんな感じで、じゃあマッキーの話を総合すると2つ満たされる、キャプテン的に満たされることっていうのは2つぐらいあるね。何だっけ、まあ人に釣ってもらって、その人を笑顔にすることだし、その先にもっとテンションを上げて、来てよかったなって思ってもらうのが一番かな。なるほどね。やっぱそれ一番大事ですよね。そうですね。
初めて釣りをされる方とかってやっぱり1回目が重要で、そこでつまんないと思っちゃうと続かないんですよね。なのでそのキャプテンが楽しませてくれて、あ、また来たいと思ったらどんどんね釣り人も増えますしね。まあじゃあそれで心満たされる感じで、今度はあれなのかな、今はあの今回はゆいちゃんだけ乗せて我々ここで流してます、動画とかやってますけど、今度はサトリナさんも一緒に行って、ぜひ、ね、ちょっとキャプテンにね、いろいろアドバイスいただきながら、はい、キュンといっぱいしたいと思いますね。どんな釣りしてみたいですか？そうですね、やっぱ私、食べるのが好きなので、やっぱ美味しく食べれる釣りがしたいですね。なのでなんかちょっとね、いい時期の美味しいお魚を釣りたいなって、はい、思いますね。自分で料理もできるんですか？はい、ある程度のね、焼く、煮るぐらい、揚げるぐらい、はいはい、それが料理だね。新鮮なお魚はね、そのままで本当美味しいですからね。なるほど、はい、そのままね、はい、そうですね、うん、じゃあ、チャラッキーが釣るもう完全悪者ですよね。チャラッキーと釣り行きたい女の子いないでしょ。チャラッキー、チャラッキーそう、うん、ちょっとキュンときちゃうかもしれないからね。はい、チャラい船長と真面目な船長どっちがいいか。何このまとめ、全然まとめらんないんだけど。ディスられて終わるみたいな。いやいや、そうそう、そう、気のせいかな、うん、気のせい、気のせい、大丈夫大丈夫、大丈夫。まあ、いじられてなんぼだからね。そうね、ということで、じゃあ、うん、はい、マッキーを中心としました、はい、船長として心満たされる時間のお話はこの辺で終わりにしたいと思います、はいはい、じゃあ皆さんお待ちかねの、はい、じゃんけん大会で、はい、じゃんけん大会に出ましょう、はい。